三神楽三姉妹、お前たちに聞きたいことがある。この島から脱出する方法を知らないか？知ってるわよ。な、何？ずいぶんあっさりと言ったな。虹の橋を渡って出ればいいのよ。簡単じゃない。はぁ、何よその心底落胆したようなため息は。お前気づかなかったのか？虹の橋はさっき壊れてしまったんだ。バカね、あなた。なんだと？私をバカと呼んでいいのはアスカだけだ。うん、私をバカと呼んでいいのもホムラちゃんだけだよ。仲がいいのもほどほどにしろ。話が先に進まん。橋が壊れたら直せばいい、そういうことでしょ。はい、論破。いや、まあそれはそうだが。まさかカフルさん、あなたは橋を直す方法を知っているのですか？もちろん。本当か？で、その方法は？落ち着きなさいって。その前にまずは火を消さないと。さあ、火は消したぞ。虹の橋を直す方法を教えてもらおうか。じゃあまず聞くけど、真の封印や島の結界をメインはどうやって作ったわけ？それは PBS だな。そういうこと。この島で生まれたものは全て PBS を動力源にしているのよ。つまり虹の橋を元に戻したいなら。またみんなで激しく打ち合えばいいのか。うん、そういうことだよ。嘘でしょ？いた、やっと見つけた。本当に生きてたんだね。
会えた。やっとまた会えた。よかった、よかったっす。なんか感動して頭の中がちょっと。これって…うぅ、花火待て、それはダメだ。お前ら、神楽に何をする。ま、当然じゃないかしら。カグラ、大丈夫か？うん、あのぐらいの爆発、なんでもないよ。いや、その、本当にすまないっす。再会の感動を花火で表現してみたってことにして、勘弁してほしいっす。まったく、カグラに何かあったら許さんところだったぞ。ナラクちゃん、いいからいいから。それよりも、今は早くこの島から逃げないと。ねえ、あなた、私たちのこと覚えてる？もちろん。神社でかくれんぼして一緒に遊んだよね。うん、それで私たちは友達になって、あなたは私たちと村を妖魔から守ってくれた。そうだったね。お礼とか言いたいことはたくさんあるけど、まずは名前を教えてくれよ。名前なら言ったよ。私の声届かなかった？やっぱり神楽千年祭の時に聞こえたあの声っすか。私に会いたかったら神楽になって、妖魔を倒す神楽になって、そうしたらもう一度会えるから、だったよね。そう、その言葉の中に私の名前はあるよ。え、ってことはヨーマちゃんって名前なんすか？おい、そんなわけあるか。私の名前はカグラだよ。改めてよろしくね。カグラ？忍びの最高称号のカグラと何か関係があるのかな。さあ、話はあとあと。また虹の橋を作るために思いっきり打ち合おうよ。ああ、賛成だね。三姉妹は何者なんだ？昔ね、奈落さんの身をこっそり盗んで遊んでた子たちなの。なんだって？そういうことをされると困るの。神楽をどんな時でも守り続ける、それが私の使命なのだから。またまた、もうそういうのは無視になったじゃない。あ、そうか、そうだったな。ごめん。大丈夫。打ち上げ足りないっすよ。やるじゃんね。
たようだ。これは痛い。見ないでほしいっす。おいしい。だからヨーマではない。お前は本物のアホか。さっきちゃんと名前を教えただろ。彼女の名前はカグラだ。カグラ、分かったか。カグラ、ああ、なるほど、そっちだったっすね。早とちりだったっす。考えてみればおかしすぎるっす、ヨーマなんて名前。そうだね、ごめんね。こんなバカだけど悪い子じゃないから勘弁してやって。こっちくしょうめ、泣けてくる。どうしたの。そんなの決まってんだろ、カグラちゃんとやっと会えたんだからよ。これが泣かずにいられるかってんだ。カグラちゃんを探して野を越え山を越え、いろんなところを歩き回ったっす。ねえカグラ、村を守ってくれたお礼をさせて。そうっす、お礼っす。何でも言ってくださいっす。何でも言うこと聞くっす。だったらかくれんぼしよう、またあの神社で。オッケー、もちろんだ。何日でもぶっ通して隠れてやるぜ。おお、いいっすね。よかないでしょ、バカなの。今はそれどころじゃないし。でもここから出たら思いっきり遊ぼう。かくれんぼだけじゃなくいろんなことしてね、カグラ。うん。虹の橋復活のためにはまだまだバトルが必要だ。火花が飛び散るような熾烈なバトルがな。となるとアスカ、私たちの出番じゃないか。だね、私もそう言おうと思っていたところだよ。アスカ、一つ提案がある。ただ戦うだけではなく、ここは賭けをして勝負を盛り上げないか。賭け？この勝負に勝ったら、私は過去の敗北を一つ帳消しにしたいと思っている。思い出したくもない、カグラ千年祭での敗北だ。おお、もしかして、ミカグラ三姉妹に負けちゃった時のこと？ホムラちゃん、あの子たちに負けた後、すごく悔しそうに私の口真似してたよね。
まったく、こんなとこで負けてしまって、後でアスカになんて言われることか。ホムラちゃん、そんなんじゃ最強の友達失格だよ。ホムラちゃん、バイト直しすぎなんじゃない？ホムラちゃん、もっと肉を食べた方がいいよ。クソ、余計なお世話だアスカみたいなこと一人でやってたよね。見ていたのか。うん、木の陰でこっそりね。さすがは忍びだな。って、そんな話はどうでもいい。確かにあの時も悔しかったが、私が帳消しにしたいのはそれじゃない。三神楽三姉妹とやる少し前、ユミが私たち二人に勝負を挑んできた時のことだ。ん？ああ、私たちが負けた。そうだ、あの時私はお腹の調子がいまいちだった。だから頼む、あの負けはお前一人で背負ってくれ。あんな敗北で勝率を下げるのは納得できないんだ。もう、ほんと負けず嫌いっていうか。で、この賭けを受けるのか受けないのか答えろ、アスカ。はいはい、受けますよ。もしホムラちゃんが勝ったら好きにしてください。ふふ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 ふ。アスカ、今の言葉忘れるなよ。忘れるも何も、私負けるつもりはないから。行ってきます。大丈夫かい？
私の勝ちだよ。くそ。あとでひっくり返すとかなしだからね。まあ、こんなもんかな。あの敗北を帳消しにできなかっただけでなく、また一つ負けを増やしてしまった。くそー。そこまで悔しがらんでもええんやないか。 YouTube のコメントを見てみーや。コメントを読むね。 PBS はウォーターガンバトルだから、勝敗にはカウントしなくていいんじゃないっていうコメントがたくさん来てるよ。何？え、あ、なるほど。視聴者がそこまで言うなら仕方があるまい。今の敗北はノーカウントにしてやろう。本当にわがままなんだから、もう。ホムラちゃんに任せるよ。でもホムラちゃん、一つだけはっきり言わせて。もしこの先ホムラちゃんが誰かに負けたとしても、私は最強の友達失格だなんて言わないからね。それは忘れないで。どんなことが起こってもホムラちゃんは私にとってずっと最強の友達だよ。アスカ、お前はそうかもしれないが、私はそこまで甘くないぞ。お前が弱くなったら最強の友達は失格だ。そこそこの知り合いぐらいに降格してやる。忍びの世界は実力が全てだ。そこそこの知り合いと言われたくなければ、これからも休むことなく精進を続けるんだな。分かってるって。そういうホムラちゃんも修行を怠らないでよね。お前は私が日々どれだけの修行をしていると思ってるんだ。修行の内容だったら私だって負けてないよ。いいや、私以上の修行はありえん。そんなことないって。いいや、ありえん。そんなことない。虹の橋の復活のためにも、もう一戦ぐらいやった方がええんちゃうん？最高の評価です。皆さん、虹の橋の復活までもう少しです。頑張りましょう。とりあえずありものでデカ盛り料理を作りました。これを食べてから戦いに行きましょう。やったー。みのり、夜桜ちゃんのデカ盛り大好き。これはなんだ。お皿が置いてあるだけに見えるが、まさか透明な食材を使った料理なのか。夜桜、どれだけ料理の腕を上げたのだ。違います。その皿にはキャベツの丸ごと煮が入っていました。でもマジ何もないって。あー、気がつかない間に他のお皿も空っぽになっちゃったよ。これは一体なぜこの楽園を拒む。その声はメイウ。あなたが夜桜ちゃんのデカ盛り料理を消したの？ひどいよ。あの美味しい料理を独り占めするつもり？うまい料理を食べることができるのも、全ては現実、未来があってのことだ。この島から出れば
お前たちに未来などない。真に滅ぼされるのだからな。ならば料理なども必要ないだろう。そんなことのためにわしが気持ちを込めて作ったデカ盛り料理をみんなに食べてもらいたかったのに。今の料理は残念でしたが、夜桜さんの気持ちは十分に伝わっています。この島から出たらまた美味しい料理をお願いします。ユミ、ユミよ、なぜお前はそこまでこの楽園を拒む。理由は簡単です。私たちは真から逃げるつもりがないからです。何？真がどれだけ強いのかは分かりません。もしかしたらあなたの言うように私たちでは手も足も出ないのかもしれません。ですが私たちは困難に対して背を向けたりはしません。強大な敵にこそ立ち向かい、そう教わってきましたから。教わった？そうか、お前たちの死は黒影だったな。では聞く。抜け人となって我々に歯向かった結果、あの最強とも言われた黒影はどうなった？地位も名誉も金も手に入れることなく無意味に死んだのではないか？黒影おじい様の死が無意味だったかどうか、それはこれからの私たちの生き様が決めるものだと思っています。何度聞かれてもはっきりと答えましょう。私たちはこの島を出ます。そして忍びとなり真と戦います。立ち止まった場所に未来などありません。未来は足を進めた先にあるのです。それが私の答えです。さあ皆さん行きましょう。私たちで虹の橋を作るのです。ならばやってみるがいい。どれだけ意気込んでも己の無力さを知るだけだ。千年祭でのパン作り競争の経験を無駄にはしたくない。みんな、さあもう少しまともな経験をあげてください。もっといろいろと他にもあるんじゃないですか。敵の少ない今がチャンス。来い、気が減ってるぞ。
私たちの中で黒影おじい様は生きているのです。あれだけ戦ったのに虹の橋は復活していません。私の力ではまだまだ足りないというのでしょうか。大見えを切っておきながら、この有様では黒影おじい様の思いにも応えられない。情けないです。これほどまでに無力だったとは。ユミちゃん、なでなで。ユミちゃん、なでなで。はい、わしもなでなで。はい、ユミちん、なでなで。我もなでなでをしよう。皆さん、何なのですか。寄ってたかって私の頭をなでなでして。気持ちよかった。ええ、それはまあ、なんだか気持ちが落ち着きました。それはよかった。ユミチンは立派すぎるからさ、たまには肩の力を抜かないと。その通り。我らのリーダーであってもユミだけが全てを背負う必要はない。みんなの思いを一つにして戦う、それは黒影様にはできなかったことであり、我たちならできることだ。ユミ、黒影様を本当に喜ばすことは何だと思う。黒影おじい様の思いを継ぎ、その上で超えることです。ああ、わしもそう思う。だからさ、みんなで頑張ろう。ね、ユミちゃん、なでなで。ありがとうございます、みのりさん。ではお礼のなでなで。気持ちいい。もっともっと。ずるいよ、みのりちん。ゆみちん、あたしもなでなでして。こらこら、ゆみは疲れているのですよ。わしが代わりになでなでしてあげます。本当に？お願いよ、ザクラちゃん。我もなでなでを所望する。なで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 。私もなでなでしたいし、なでなでされたい。みんなにみのりもしたいよ。黒影おじい様は言ってくださいましたね。ゆみ、美しい月になれ。お前ならなれる。きっとなれる。と、月は光を浴びて輝くもの。私一人では月にはなれません。でも頼りになる仲間が、輝かしい光が、私をきっと月にしてくれると思います。黒影おじい様、ありがとうございます。私に素敵な仲間を残してくれて。何かの間違いじゃないでしょうか。だってこんな高評価って。ホムラちゃん、どうしたの？難しい顔をして。ホムラちゃん、慣れないことをするとお腹を壊しますよ。
慣れないこととは何だ。私が頭を使ってはいけないのか。じゃあ何を考えてたの。戦いとは何かだ。ほう、随分と哲学的やな。いろいろと考えてみて分かった。勝つと嬉しくて負けると悔しい、それが戦いだ。随分と子供っぽい結論に落ち着いたわね。バカにするな。そこからさらに考えてみたんだ。へえ、聞きたい聞きたい。嬉しい悔しいはアスカとの一騎打ちの後に感じることだ。しかしお前たちと一緒に何かと戦っている時は全く別の感情が湧いてくる。別の感情。私は勝敗よりもお前たちの無事が気になるんだ。お前たちが無傷なら飛び上がるほど嬉しいし、怪我をしているようだととてつもなく不安になる。つまり私にとっての戦いはお前たちと生き抜いていくことだと悟ったのだ。今更ながらみんなに礼を言う。ありがとう、私に戦う意味を与えてくれて。わしは感情がないからよくわからんけど、今の穂村さんの話で目から汗が出てきたで。もうそれが涙なんだって。そういう未来も泣いてるやないか。そうよ、いいのよ、私は涙もろいんだから。穂村ちゃん、泣かせるような話はやめてください。泣くとお腹が空いてしまいますから。ほんとやーね、恥ずかしいから泣かせないでほしいわ。思い切りお腹を空かせばいいさ。この島から出たらみんなで焼肉パーティーだ。お金はたんまりあるしね。その通り、みんな行くぞ。私たちの力でさっさと虹の橋を復活させるんだ。レッツスプラッシュ。ユン、鎮魂の夢に沈み。5、4、3、2。ユミ、お前だけは許すわけにはいかん。どうしたのですか。胸に手を当てて考えろ。心当たりがあるはずだ。いえ、そのいくら考えてもわかりませんわ。仕方ない、ならばヒントだけやろう。はい、お願いします。ヒントは勝率、これで分かっただろう。いえ、そのさっぱり。なんと無神経な女だ。やるね。覚悟しよう。
だいぶ虹の橋が復活してきたぞ。もう少しという感じですね。まだ無駄な努力を続けているのか。とても忍びとは思えない言葉だな。この世に無駄な努力などない。私はそう教わってきたぞ。そんな甘い言葉にすがるより現状を見たらどうだ。いくら戦っても虹の橋は完成しないではないか。個人の力ではダメ、仲間で力を合わせてもダメ。これが現実なのだ。お前たちが大きなことを言えるのはただ単に経験が少ないからだ。無知だから恐怖も感じない。ただそれだけのことだ。もっと身の丈を知れ。その程度の力で真と戦うなどと少子千万だ。己、言わせておけば。ですが返す言葉がありません。今日は調子ええかもな。